真っ暗闇の中にいるあなたは目を一生懸命開きますが何も見えません。音や匂いは分かりますが目が見えないだけでも無力に感じます。まるで人生から完全に締め出されたような気分。人間は主に目を通して世界を知覚しますが、犬は少し違います。犬の色覚は二色性で、黄色、紫、そして灰色の色合いだけしか見ることができないんです。見てください。これがほとんどの人間が見ている風景ですが、犬にはこう見えます。犬はある意味で色覚異常なんです。しかし犬は人間よりはるかに優れた暗視力を持っており、動きもよく見えます。それでも犬にとって視覚は人間ほど重要ではありません。ほとんどの情報を知覚する別の感覚があります。そしてその感覚が失われると永遠に暗闇の中で生きなければならないように感じます。犬は秘密情報を匂いを通して得ています。私たちは主に観察することによって世界について学びます。しかし犬は主に匂いで知覚するんです。匂いはそれぞれ異なり、物語を語っています。犬が私たちと世界を知覚する方法が異なるのは脳の機能の仕方が違うからです。人間の脳は視覚情報を処理する役割を持つ大きな視覚野を持っています。一方犬の脳は嗅覚を処理する役割を持つ大きな嗅皮質を持っています。ちなみに犬の嗅覚皮質は人間の40倍の大きさです。人間は見ることで相手の気持ちを推測できますよね。犬は匂いを嗅ぐことで同じことができるんです。犬の口の上には特別な嗅覚系があります。このおかげで目に見えないことも知覚できるので、人間や他の動物の匂いを嗅ぎます。このようにして相手の第一印象をつかみ、悲しいのか幸せなのか、危険なのか友好的なのかを知ることができます。これを人間よりもはるかに上手にします。話を戻すと、人間にはもっと多くの色が見えますが、犬ははるかに多くの匂い受容体を持っています。計算してみましょう。人間は匂いの受容器を約500万持っていますが、犬は最大約3億持っています。犬の嗅覚は人間の約1万倍鋭いのです。最も優れた嗅覚を持つ犬種はブラッドハウンドで、ブルーティッククーンハウンド、ラブラドールレトリバー、そしてジャーマンシェパードのような牧羊犬などがいます。人間の鼻とは作りが根本的、解剖学的に違います。人間には空気の通路が一つしかなく、嗅覚と呼吸の両方を行います。そのため匂いを長く保つことはできません。吸い込んで匂いを嗅ぎますが、息を吐くと匂いは消えてしまいます。犬の場合は少し異なります。組織のひだによって分離された2つの空気通路を持っていて、1つの通路は嗅覚用、もう1つの通路は呼吸用です。犬の鼻の側面には細長い穴がありますよね。この穴を通して呼吸します。捉えた1つの匂いを保ち集中できるんです。また息を吐くときに出る空気は犬の鼻に新しい匂いを入れるのを助けます。犬はどの鼻孔が何かの匂いを嗅いだかを正確に判断できるので、特定の匂いが来る方向を見つけることができます。さらに空中に浮遊している香りや地面に留まっている香りを追いかけることもできます。例えば汗、香水、または浮遊している細胞や腺分泌物、香りに付着したバクテリアはそれを個別化するのに役立ちます。地面の匂いは地面、泥、虫、土、そして人間の足によってかき乱される地面上のさまざまなものを組み合わせたものです。人間は歩くときに地面の匂いをかき乱し混ぜ合わせ、匂いの道を残すんです。犬はこの違いを検出し道をたどることができます。通り過ぎると空気、地面、人間、そして周囲の香りが混ざり合います。そして一歩を踏み出すたびに残した匂いが強くなるんです。そのため犬は匂いが強くなりそうな場所に移動します。犬の鼻は通常湿って冷たいですが、これは犬にとって非常に便利です。匂いの粒子を捉え、よりよく匂いを嗅げるようにしてくれる粘液で覆われています。またよく舐めるため犬の鼻は濡れています。なんで舐めるのか知っていますか？それは鼻は適切に機能するべき重要な器官だからです。そのため犬は鼻を清潔で湿った状態に保っています。
犬は飼い主を見つけたら匂いを取って状況を理解するために鼻を舐めます。どこにいて何をしていたのか判断するんです。また鼻を舐めることで自分は気分が良く一緒に過ごしたいという合図を送ることもできます。さらに落ち着いていて幸せであることを示すために鼻を舐めることもあります。しかしあまりにも頻繁に鼻を舐める場合は何かに緊張している可能性があります。犬は私たちがどうしても理解できない奇妙な行動をとることもあります。時々人間には耐えられないほど臭いものに喜んで体をこすりつけませんか。例えば汚れた靴下のように。臭いのになぜ喜ぶのでしょうか。この匂いは芸術家にとって美しい新しい風景のようなもの。とにかく匂いが好きで、中でも強烈な匂いや変わった匂いが大好き。犬は好奇心も強いので惹かれるんです。犬は全てのものの匂いを嗅ぎます。何かの匂いを嗅ぐことで誰がそこにいたのかを知ることができ、その人や動物について何かしら理解できるんです。犬は他の犬を追跡することができますが、ほとんどの犬はおそらく追跡されたくないでしょう。野生動物時代、獲物を追いかけた時の本能であるかもしれません。匂いがするものに体をこすりつけると自分の匂いを隠すのに役立ちます。全ての匂いには歴史があります。犬は物に体をこすりつけて匂いをつけ、他の人に見せたいと思うかもしれません。また別の犬とコミュニケーションを取る時もお互いを嗅ぎ、どこにいて何をしていたのかお互いに教えます。まるでソーシャルメディアのようなものです。散歩中の犬はあらゆる場所で匂いを嗅ぎますが、一匹の犬が何かを投稿し、他の犬がやってきてコメントしているような感じです。しかし別の理由もあります。犬にとって臭い匂いは私たちにとって香水のようなものです。仲間を引きつけたり飼い主に褒められるためにこれを利用します。人間がその匂いをよく思っていないということは理解していません。犬に舐められるのが大好きでキスされているという人もいれば嫌がる人もいます。しかし犬にとって舐めることは非常に自然なこと。子犬の時にそれを学んだんです。母親は体をきれいにしたり愛情を示したりするために子犬を舐めます。そして舐めることを覚えると様々な理由でその行動を真似します。犬にとって良い匂いがしたり味が好みなのかもしれません。例えば塩辛い味に犬が興味を持っている可能性があります。また飼い主の注意を引くためにそれをするかもしれません。退屈で遊んでもらいたいと思っているのでしょう。だからこそパーソナルスペースの中に入ってきます。犬は相手を舐めた後反応を見ます。ほとんどの人はにっこり笑い何かを言い犬を撫でますよね。舐められるのが嫌で追い払おうとしても、それは犬にとって注目を得たのと同様です。結果もっと注目されたいと思います。舐めるのが問題である場合は犬が舐め始めても何の反応もしないようにしましょう。そして反対を向いてその場を去りましょう。舐めるのをやめたらすぐに犬にお菓子をあげます。これが舐めるのをやめさせるための最良の方法です。これを繰り返すことで犬はキスしない方が良いと理解するでしょう。この子明らかにあなたから何かを望んでいますよね。ノーなんて言えますか。頭を傾けられたらもう無理ですよね。犬は通常毎回同じ方向に頭を傾けます。右利きと左利きの人がいるように、頭を右に傾ける犬と左に傾ける犬がいます。なぜ頭を傾けるのでしょうか。その理由はまだ研究中です。考えられる理由の一つはしっかり注意を払うため。声がよく聞こえるように耳を調整している、もしくは視力につながっていて顔をよりよく見ようとしている可能性があります。一つだけ分かっていることがあります。それはあなたのために頭を傾けているということ。かわいすぎますよね。